道の時代を強く生きた女性、春を演じました森川葵です。公開まであと3日。本当に壮大な話になっていて、スクリーンで見ないと伝わらない部分も本当にあると思うので、ぜひぜひ劇場に来ていただいて見ていただきたいなと思います。映画天柄門は12月11日公開です。ぜひ劇場でよろしくお願いします。三菱財閥を築いた岩崎彌太郎演じました西川貴教です。公開まであと2日。本当に今見ていただきたい作品です。ぜひご覧ください。映画天柄門は12月11日、全国公開です。ぜひ劇場でお待ちしてます。五代友厚の名優坂本龍馬を演じました三浦翔平です。公開まであと1日。本当にこの作品は今見るべき映画となっております。映画天柄門12月11日全国公開です。ぜひ劇場でご覧ください。